日本政府は1日、文化遺産登録を目指す佐渡島の金山を国連教育科学文化機関に推薦することに閣議決定した。韓国メディア韓国日報は1日、早ければ1日午後、遅くても2日午前までに推薦書などの関連資料をユネスコ世界遺産センターに提出するとみられると報道。ただし、韓国が朝鮮半島出身者の強制労働の現場として反発しており、ユネスコから韓国との二国間協議を促され、審査が保留とされる可能性もあると伝えた。